go! ちょっと早すぎる。この岩を越えたら着きます。やった。こけやすいなんですけど気をつけて。降りるのは無事戻ってきました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでしたその城崎。ものすごかったですね。綺麗ですよ。でまた滝のささやきを聞きながら歩くのはすごい楽しかったですね。ゆうきさんは今回の撮影で初めて等々力滝に来たんですけど、すごい迫力もあるし水しぶきがすごい涼しくて楽しい撮影でした。はい、ということでみんなで気をつけて安全運転で帰りたいと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。